アマンダジアドベンチャー。どうも、今回はこちらのゲームをやっていきます。このゲームどういうゲームかと言いますと、なんか子供向け番組を見ながら不可解な謎を解いていくっていうホラーゲームらしいんだよね。どういうことなんだろう。お母さんと一緒見ながら謎解くみたいな感じなのかな。お母さんと一緒に謎ねえしな。唯一あるとしたら、あの子供たちがマスコットとしてもたやしてる化け物たちだよね。あれ謎じゃない？すげえ白いでけえ犬いたじゃん、ワンワンだっけ。まああいつは最悪許すわ、犬だし。でもスプラッピースプラッパーみたいな歌ってるさ、あの黄色い化け物、あいつは許さねえ俺。な絶対おかしいって。いや朝だからいいけどさ、あのあいつ夜道で会ってみろ、失神するぞ。じゃあできますね。開始。あ、なんかアイコンかわいい。アマンダジアドベンチャー。でも今なんか羊のキャラクターいたね。あいつがそのポジションなのかな。親愛なるライリー。あなたがこの手紙を読んでいるということは、来世でもない限り、もう会えないということね。ちょっと悲しい始まりじゃないか。もういないっていうことなのか、この世に。あなたには、すべてを話しておけばよかったのだけど。私にどれだけ時間が残っているのかわからないし、この世からいなくなる前に、やらなければいけないことがまだたくさんあるわ。病気とかそういう感じなのかな、この書き方的には。この手紙を書いてる理由は二つあるの。さよならを言うためと、ケンズデールにある私の家をあなたに残すため。ケンズデール、場所か。これから書くことは間違いかもしれない。そうだったとしても、きっと神様は許してくださるはず。いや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 、神様もさすがに許せないラインっていうのがあるんじゃない？なんか神だから何でもみたいなの、神視点としてね。神視点として言わせてもらいますけど、何でも許すわけにいかないからな。私の家に落ち着いたら、屋根裏に残しておいた、あーこれなんだな、きっと。屋根裏に残しておいたテープを見つけて。でももしそれを見たら、もう後戻りはできないわ。気をつけて。いつもあなたと共に。ケイティおばさんより。ケイティおばさん。え？これで、ごめん、俺が主人公っていう体でいいのかな？親愛なるライリー、ライリーっていうことで。いいの？いいんだとしたら俺見ないよ、そんなテープ。後戻りできねえみたいなこと言われて見るわけねえだろ。クリック WASD と、コントロールも使うんだ。了解、KT おばさん。KT ちゃんなのか？このゲームはオートセーブ機能を使用して、早いなぁ、ロード。今、下の感じもっと一個一個進むかと思ったら一気にロード進んだな。ああ、子供向け番組。あ、ちょっとマウスの視点早いな。まあ、こんなもんでいっかな。なんかね、通常のマウス感度が50だったんだけど、私、8です。三半規管、へにょへにょ男なんて、8でやってます。で、これ多分前にさ、あれテレビあるよな。VHS ブラウン管だよな。まあ、それ以外のものから調べていくとしよう。これ屋根裏部屋にしたら広くね？こんな荷物大量にあるもんなの？調べれたりしそうだけど、まあ、今は何も見れないのかね。今何時？ 2時45分！こんな夜中の雨の中、来る時間頭おかしいって、お前寝ろや！ 2時45分なら。これは何だ？何これ？もう何かもわかんねえな。いろいろ物はあるけど調べれるわ。なんか取って投げるな！何これ？なんか植木鉢に卑猥な絵描いてんだ。おっぱい？何これ？よくわかんねえな。まあ、進んでって謎解くって感じなのかな。ははーん！ああ、こういうのが多分ビデオの中に出てくるんだろうね、ヒントが。わかりやすいね。時計も、これも調べれるね。で、2時4、あ、回せる！え、え？単身がねえのか、これ。これ長身だよな、多分。ちょっと待って、この針がもう一個、針も見つけなきゃいけないみたいな感じなのかな。このサザエさんの頭みてえな、サザエさんみてえな針探さなきゃいけないってことなのか。了解了解。で、こうか、ここも調べれそう。あ、開くんだね。取れるんだね。入れれるんだね。しまったら、うん、怖っ。キノコ。あれこれ。あ、キノコは取れるんだ。結構卑猥な要素多いな。まあ、とりあえずやってっか。これなのかな。キッチン。キッチンって言うと、俺はもうバイオハザードシリーズのキッチンしか思い出さないな。あの体験版でやった。あ、こう書いてある。ちょっと読んでいい？親愛なるパークさんへ。パークさん？キューブくれそうだね。最後に会ってからかなり経ちました。本当に図書館は私が唯一安心できる場所でした。パークさんには本当に感謝しています。
信頼できる存在でいてくれてありがとうございます。信頼できる人がまた必要なんです。お前めっちゃ信頼って言うな。2年前弟のジョーダンが行方不明になりました。それ本当なのかな。冗談じゃないのかな。はい笑えない、はい笑えない。ゲームだからって笑えない。今のはギャグを笑えない。絶対に本当にこの冗談行方不明になってるもん。ある日突然です。いや日常って急に非日常になるもんだからな。両親はすっかり変わってしまって今はもういません。いや冗談だけじゃなくて両親までいなくなっちゃったの。その今はいませんっていうのは、今この後に書いてるね。悲しみを乗り越えられなかったんです。心を傷つけられ最終的に亡くなりました。じゃあこの人パークさんに手紙書いてる人だけがいるってことなのか。今警察はジョーダンが何者かにさらわれたと考えました。頭のおかしい男が誘い出したんだと。異常な出来事が普通の郊外で起こった悲劇だって。でも何か他にもっと何か思っています。パークさんも知っているはずです。私は一人ぼっちだと思っていました。私がこの話をすると誰も信じてくれませんでした。でもパークさんがやっている研究について聞いたんです。このパークさんは誰なん。 JY じゃないんだよな。普通の人がやらないような研究をやっているって。怪しい。突然パーク怪しくなったぞ。もしかするとただの噂に過ぎないかもしれませんが、でもこうして手紙を書くことにしました。まあ行動に出るっていうのは大事だからな。ジョーダンがまだ行方不明になったけど戻ってくる可能性は全然あるわけだもんな。学校の記録、振る舞いに対する苦情はあったが、未解決事件の検証のために予約を入れる失踪事件となっていると。近所、付箋に近所なんて書かないだろ。あ、もう一個ある。ジョーダンはあの番組をよく見ていました。あ、それが子供向け番組なんじゃないのか。最初は可愛らしいものでした。パークさんもよく小さい子供がいる家族に見るように勧めていましたね。とても健全な感じでした。パークさんが勧めてたの。でもだんだん変になっていきました。ジョーダンがテレビの前に立っているのを何度か見つけました。まるで催眠状態でした。あの少女がジョーダンに話しかけているみたいでした。すごく変なことを話している。あの少女っていうのこれさ、アマンダジアドベンチャーってことはアマンダっていうことなのかな。それともまた別のアマンダっていう番組名なのかな。すごく変なことを話していたんです。この辺りの人はパークさんのような仕事には理解がありません。いや怪しい研究してるやつに理解ってなかなかされないからね、そういうのって。でもそういうのを分かった上で研究を続けるもんな。で認められてやっとみんなのテロヒラクルーが出てくるからな。図書館のことじゃなくて別の種類の仕事のことです。あ、図書館でも仕事してんだパークさん。真実と向き合いたくないんです。何か本当に邪悪なものがここにいるってことに会って話ができますか。これ以上詳しいことは書きたくないんです。誰かに見られているような気がするので、心を込めてジョアン・クック。これ以上詳しいことは書きたくない。まあこの2枚にしてはだいぶ詳しいこと書いたけどね。結構詳しいこと書いちゃってるよ、ジョアン・クック。チェルシーのね。あ、すいません、それ俺の好きなジョアン・フェリックスでした。はい、関係ない。いつ変わったのか。コントロール下がるんだね。症状ケイト。パークの児童図書館学の分野における献身と功績に対してここに表情する症状ケイト。アレハンドロ・フィリップス。なんかこういう名前とか日付も覚えた方がいいのかな。あ、まだあるな。ケイトおばさん、スケート靴、まだおばさんなんて年齢じゃないわよとケイトおばさん思ってるかもな。スケート靴をありがとう。昨日父さんと一緒に湖にスケートしに行ったよ。父さんは転んじゃったんだ。でも僕が教えたのは内緒にしておいてね。夏休みにおばさんに会うのが楽しみだよ。心を込めてライリー。親愛なるライリー。あれ、ケイティってケイトおばさんのことか、もしかして。そういうことなのか。で、これライリーなのか、じゃあ。そういう、そうっぽいよな。あれ、ビデオテープどこ行った。おい、あった。危ね。もうそもそも物語始まんねえところだったわ。これ撮れんのか。撮れた。キッチン。ちょっと見てみるか。正直今、早く見せろって思ってるやついそうだからな。見ますね、再生。始まった。アマンダ・ザ・アドベンチャー。そのまんまだな。こんにちは。あー、どうも、アマンダよ。ウーリー！アップルパイ作るんだな。お前は桃のパイが好きなのか。あなたはどんなパイが好き？いや、おい！大の大人にどんなパイが好きって聞くな、お前。だいたい一個しかねえんだよ。ほんとに。ほんとに、お前。お前
おっぱいだよしょうもねこれは日本語はいけないのかな。あ、いける、日本語いける。なんかウーリお前死にそうだな。寿司わっさ俺の話どうでもいいのかよ。今日はアップルパイを作るの、アマンド。元気だな、アマンド。まずはリンゴを切らないとね。何を使ってリンゴを切るか知ってる？何を使ってリンゴを切るか。これ何？俺の受け答えは大事なの？どうでもいいんじゃない？何売っても進む。ウーリーもう死んでね。止まってね、ウーリー。寿司？あ、なんだ？寿司。We can't use that. 普通に否定すんな。普通ウーリーそれは違うねとか言え、横に首だけ振るな。じゃあ包丁ね。はい、あ、ちょっとなんか最初の文字が打てないな。包丁じゃない、包丁じゃない、包丁、包丁、包丁。We can't use that. なんで使えないの包丁、なんでって。 We can't use that. 使えるよ。何？え？包丁使うんじゃねえの？ナイフ？ちょっと最初の文字絶対変換されねえんだけど、これ。ナイフかい！持つな持つな、怖いな！よく切れるナイフを使うわ。いや、僕たちでやるのはいけないかも。一人でいるときに勇気を出すのはいいことよ。一回置け、その包丁。見て、私は海賊、ウーリー死ぬ！ウーリーが死ぬ！あ、危ないよ。ウーリー、わかったわ。それじゃあ、リンゴを切って。ふう、難しかった。パイを作るのに必要なものがほとんど揃ったわ。あとは砂糖が必要ね。砂糖はどこにしまってあるか知ってる？なんかこれ、なんか読むの難しいな。食料棚、冷蔵庫、それともシンク？これさ、俺今読みながらやってんだけど、どう？なかなかにこのアマンダが声量でけえのよ。結構テンション感も高いし。で、私は海賊、はははみたいな感じの、結構こいつ頭も切れるだろうから、ちょっとあれっぽいな、ストレンジャーシングスのエリカみたいな感じなのかな。どこにしまってあるかってこと？おめえなんじゃねえのか、ウーリー。お前も実はこの中に包丁持ってんじゃねえのか。いつやられてもやり返せるようにって。じゃあシンク、絶対ないだろうけど、シンクやってみる。Nope, try again. それさ、普通に否定すんのやめない？違うよって。Don't you want あ、ごめんなさい、手伝います、手伝います。あ、ちょっと待って。So, where's the sugar? 消えた、消えたぞ、消えた、どこウーリー、どこ、あ、どこ、あ、ここ棚で、あ、これ棚か窓かと思った。うわぁ、リンゴとシナモンがいい匂いね。いい匂いすんな。 OK、 パイを焼く時間よ。まずオーブンを425度で予熱して。僕たちだけでオーブンを使ったらいけないと思うよ。ママかパパに手伝ってもらうべきだ。今どこにいるか知らないもん。笑ってないだろ別に、そんなにウーリー。あ、これメモった方がいいのか。425度、425度で予熱、425度でリンゴ、リンゴを40分。はい、425、リンゴ40分。早く食べたいな。ウーリー、パイを食べよう。なんか終わり方雑だな。ウーリー、パイを食べよう。食べて美味しいとかのくだりあってから終われよ。なんで今から食べるシーンで終わるんだよ。で、これで見終わった。ということは、425度でリンゴで用意されてる。すげえ。すげえな。今節丁寧に用意されてるんだけど。開ければいいの？ちょっとバナナとかやってみる？これ、なんか置くのかな？開けた。開けた！で、はははははは。シンプル拒否すんな。ということは？ここ置けねえんだけど。待って、これリンゴしか無理ってことなのか、そもそも。じゃあリンちょっと待って、ここに置く、もうちょっと丁寧に置けで置く。あ、待ってよ、先に時間やんのか。リンゴ閉じる。ちょ、待って、間違え、まだまだ間違えないよ。ここに何やこんなところでも料理、料理じゃねえだろこんなの、もはや。425、これ合ってんのか。行ってみるか。じゃあ閉じよう。
な、え、なに？おかしいおかしい、なんでリンゴアップルパイ作ったつもりがビデオテープ出てくんだ。近所、さっき近所って見なかった？お、これだ近所。こうやって謎解いていくでいいのかな。なんか置いてる、よいしょ。わ、読めねえ、読めないな。あー、これあれか、最初見たやつか。じゃあこれもう見ちゃっていい、ガンガン見てっか。まあ、とりあえず見て謎を回収するみたいな感じなんだろうな。読んでみて、で自分でも感想言って、うわ、マンダイ、久々だな。お前ら自分で読んで。おい、ヨリ、あんま元気か、生きてたな。住んでいる近所はどんなところ。自分家とか結局、まだ喋ってる、喋ってる。すごいね、私の近所には友達がたくさんいるの。いいじゃねえか。友達に何か特別なものを送りたいと。ああ。お店に行ってカードを買わなくちゃいけない。お店がどこにあるか知ってる？お店って何のお店なんだ？ポケカ買うのか？結構今最近なんかポケカ買うだけでなんかさ、すげえ起きてんじゃん、事件とか暴動が。気をつけろよ、アマンダ。コーナーストア、ベーカリー、ポストオフィス。なんでこれ C？ あ、これ絶対、ちょ待って、俺もすべてメモる。CBF。なぜこれが黒い文字なのかわかんない。そして24。はい。24と7。これもメモる。ベーカリーとポスト。もうわかんねえな、あとは。カードだろ。もうそれはお店じゃないよ。いや、お店だろ。これお店じゃねえの。店って書いてある。あ、ストアね。いや、お前、細けえな、アマンダ。そうそう。それじゃあ、お店に。入った。カードを選ぼう。私が悲しい時に友達が助けてくれたの。どんなカードを送ろうかな。はい、上の数字もメモりまーす。1503。1503。の、25。ニューブラボット。よくわかんない。もうそれはメモなくていいか。で、どれをっていうのは、お、ウーリー選べる！友達に必要なものだと思う。お、ウーリーすごい悲しい目で今見てたぞ。誰かに助けてもらったらなんて言うの？え、ありがとう。なんかもう棚が一択になったんだけど。やった！完璧なカードを見つけた！次の仕事よ！ビデオがちょっとね、多分これ古いんだろうね、もう。友達に親切にしてもらったらお礼を言うことが大事。友達に特別なおやつをあげたいの。僕も特別なおやつをもらえる？友達に特別なおやつをあげたい。ウーリーなんかフルシカトされてない？さっきから。ちょっと、ウーリーのせいで何も頭に入ってこない。お菓子あげたいからベーカリー行けばいいのか？やったね！おやつを買いに行こう！ストア、店買い占めたのか？閉店したぞ。わお、おいそうな匂い。あお、グー。友達に、あやだ！友達にクッキーを買いたいの。クッキーがどこにあるか教えてくれない？ああ、この三択でこれ間違っても結局アマンダがそれは違うわっていうだけなのかな。やってみる。それは友達の好みじゃない。それは友達には送れないわ。クッキーが欲しいの。アマンダブチ切れてる。あ、売り切れた。最終的に一択にしてくれる。アマンダ怒りはするけど最終的に分かりやすく答えを示してくれるんだな。じゃあちょっとありがとな。お前誰だ？店主なのか、こいつは。ウーリー、なんでお前いつでも戦える体制に入ってんだ。来いよ来いよみたいな不安そうな顔で。喧嘩したことないだろお前。すっごく美味しそう。近所にもう一軒だけ寄るところがある。友達に送る荷物の準備ができた。私の家からは遠いところに住んでるから郵送しないとね。あ、手紙送るってことね。ねえ、もう遅いよ。ほとんどの店が閉まってる。今日はもう送れないんじゃないかな。友達にこれを送らないといけないの。郵便局に行く時間よ。ウーリー落ち込んでる。この荷物を友達に送ろう。名前は、待って、覚えてない。助けてくれる？いや無理だよ。明日戻ってくればいいよ。今送らなくてもいいし。ダメよ、友達に送らないといけないの。助けて。この荷物は誰に送るべき？知るか、誰に送んのこれ。
誰？ウーリー？横にいる横にいるウーリー。ケイトって出てきた。間違っとった。ケイトって出てきた。え？番組終わったぞ。おい、何もわかんないって。今俺何やってんの。は？でもさっきなんか一瞬ホラーシーンみたいの映ってたよな。え、何すんのこっから。え、人形にキノコもあって、あ、変わってる。なこれ CDEFGAB。 なんで A と B こっちなの。カレンダーみたいな、日月火みたいなさ、月火水木のカレンダーもあるけど日月火のやつもあるみたいな。 C… あ、あ、待って、 C B F… あ、いたー。一番驚いてる。次は大変、事故が起きた。あ、ウーリー死んだな。ウーリーが悲しいキャラみたいになってるからな。ちょっと待ってよ、こっちもなんか、なんでこっちもいけるんだ。何これ。あ、なんか取れるものもあるんだ。ちょっと待って、もう一回投げて、こういうのも持っといていいのかな。いつ必要になるか分かんねえからさ、ちょっとこっち置いとこうぜ。よいしょ。中に入れれたりはできないんだろう。しゃがんで取って。まあ見てくか。でも今さ、謎は、まあでも一応150325と24と7もあるわけで。で、謎を解いていく。まだまだわかんないよな、ストーリーの革新的な部分は。あ、ウーリー？おう、何をするにしても絶対、ウーリー大変、ウーリーが事故に遭ったの。事故は何か悪いことが起こることだけど、でも誰のせいでもないの。なんかウーリー俺に訴えかけようとしてなかった今。事故は家の中でも学校でも遊び場でも起こるのよ。どこにいても怪我をするかもしれない。今日の午後3時45分に遊んでいたら3時45分、ウーリー怪我、僕はつまずいて、ウーリーはどこを、ウーリーなんか訴えようとしてた。ウーリーが俺に何か言おうとしてた。だって始まった瞬間、ああ君か、なんか絶対にみたいな。そして次のシーンではウーリー怪我してたもんな。お前やられたのか、アマンダにもしかして。足を怪我してたよな。この最初変換できないの何なんだ。ウーリーのその部分は問題ないよ。問題あるだろ。え？メンタル？この最初変換できないのがちょっと備蓄なストレスになってくる。急いで。あ、膝か？膝、いや、いいだろどっちでも。そうよ、ウーリーは膝に怪我をしたの。怪我をしたら誰が助けてくれる？怪我をして助けてくれる人、お医者さん、お医者さん。ため息やめろ。はあ、じゃねえ。病院、大きい規模で行くと病院なのか。病院、何もう一度ここにいる。時間無駄にしてる。もう我慢の限界よ。ウーリーごめん。ウーリーちょっと待って、ウーリーよくわかんない。ウーリーなんだ、何が助けるんだ、何が助けてくれる。膝を怪我している。ケイドおばさん、医者じゃねえか。ウーリーを病院に連れて行って、お医者さんに見て、お前はお医者さんって言ったじゃねえか。ウーリーを助けてくれるお医者さんを見つけるには、どの部屋に行けばいい。もっとシンプルな単語でいいんだな、せめて。了解了解。医者とか、あと膝とか、結構大人向けの言葉でいいってことね。了解しました。待って。
さっきなんて言ってたっけ。3時45分目とメモってんのがウーリー怪我ってメモってんだよね。でこっちは6時20分、18時20分病院18時20分病院、うん、あ怪我してる膝、結構えぐい怪我だな、結構えぐめの怪我してない、それ中身なんかもう出ちゃってない肉、大丈夫かウーリー、どこだろう、心臓いく、I don't think that, そのお医者さんにはウーリーを助けられないと思う、骨折してるだろうけど口見てもらう、ウーリーがすごく痛がってる、ウーリー痛い、そんな痛くなさそうだけどな、お願いだから正しいお医者さんのところに連れていって、ウーリーごめん、ウーリーごめんって、ほらウーリーを治そう、ごめんよウーリー、あまたすごく痛いよ、お医者さんはいつ、お医者さんはここにいないわ、どうしたらウーリーを助けられるか考えよう、イカレ番組だな、ウーリーの怪我を調べられるのはどの道具、心臓モニター、 X 線装置、体重計のどれ、ちょっと待って、医者いないって何ここにお医者さんはいないわじゃねえんだよまだここにお医者さんはいないよ22時50分、処置室でいいのかな、処置、はい、体重計、もう違うよ、笑ってる、俺とアマンダだけがウーリーが痛がってることに笑ってる、怖いよ、どれを使ったらいいの、心臓落ちてきたんだけど、もう一回やってみる、これ、あもうこれも調べれない、正解、正解じゃないだろ、これでウーリーの骨を見ることができるわ、どんな番組だ、子供向け番組でウーリー膝を怪我してウーリーの膝見ることができるわ、またねじゃねえんだよ、来週気になってしょうがねえわ、次回ウーリー生きてるかなあウーリーが気になってしょうがないぞ俺今、ああこれさ、一応あのアマンダとウーリーが喋ってる部分も俺がさそのまま字幕を読んでるんだけど、かぶっちゃってるよね、感想を言うときに全部一言一言言って終わりながら言ってるから、ずっとうるせえ実況になるかもしれないけど気にしないで、意外とさ作業用 BGM にしてる人とかもいて、俺が喋るだけでもうそれでなんとなく話を理解できるっていうのもあると思うんで、ちょっと読み続けるわ、でなんだっけ、あ起きた、あ起きた、3時45分ウーリー怪我、これでいいのか、3時45分待って、でもさ他にも18時20分と22時50分があんのよ、これで3時にすればいいってこと、はいはい、で、あ、来た、で、あ、こっちもある、え、こっち3、これは3時45分じゃねえんだ、じゃ、これは帰れる、あ、来た、18時20分と10時50分どっちだろう、今もうせっかく10時に入ってるから10時50分で入れて、あ、合ってる、あ、もう動かせない、あともう一個、18時20分え、待って、時計2つあるんだけど、ちょ、え、待って、時刻、え、時刻4つなかったよな、3つだったよな、やべ、謎解きは謎解きと、あ、でもそれこれそもそもねえんだよな、このサザエさんの頭みたいなやつの単身がないんだよな、だからちょっと待ってね、今俺ウーリーの膝が気になってしょうがねえからさ、早く次に進んであげたいんだけど、これもわかんない。あ、これ調べれるね。じゃ、これを18時20分にしてみる？よいしょ。6時20分にしたら何かヒントとかが出てくんのか？いける？合ってる！ 5時15分！なんでお前だけ一周で終わったん？5時15分入れんのか？単身がないです！単身！単身どこ？なんかどっか調べたらある？単身。ない。こんな、この辺って調べれんのか？これ持てるけど、これこのさ、え、なんかさ、よく見たらおっぱいから単身履いてね？
おっぱいから単身生えてんだ、これ。これを、なんか水あげれんじゃねえのか？じょうろとかどっかにねえのかな？これに水やったら単身生えてくんじゃねえ？なわけないだろ。植木鉢の土に水かけて、あ、単身生えてきた。は？え？ここにも謎ある。謎多め。ウーリーの膝気になる。でも俺が進めなきゃ見れない。ウーリー膝絶対治ってない。多分ね、次回ね、あ、これも取れんの、あ、これもさっきの果物か。多分ね、俺ウーリー松葉杖ついてね、次回出てくると思うんだよね。あ、これも調べれる、これも調べれる。何これ。あ、こっちにもあったよな。キノコもあるし。これ何？これし、これも回収できんのか？はぁ？マークがさっきと違えな。あれ、これも単身じゃね？ずっと何言ってんの？あれ？減ってね？減ってない。これなんだ、減ってない、なんかサムネを、あ、単身手に入った。チクタクチクタク、なんかこれ、これもしかしてチクタクチクタクの時間、場所ってもしかしてこれ時間になってたりする？この時間の感じ何分だろうな。でもさっき5時15分で入れて、これなんか場所にもなってそうだよね。何時何分みたいな。これ読みたいけど、あ、これは英語なんだな。入れてみっか。これ多分入るよな。うわ。よいしょ。あ、あった。で、5時15分だっけ。あ、ちょっと待ってね。一回持っていい？サザエさんが黒髪から完全にイメチェンしてる。サザエさんが髪シルバーにしたら結構来るんじゃない？スポンサーからも批判が、見てる子供とかさ、大人からも批判来るだろうし。5時15分。なんでサザエさんの髪シルバーにしたんですかみたいな。5時15分。はい。来ました！あ、来ました！金庫826！テープ！矢印たっぷり！矢印多いな！あ、この金。この金鳴ったら俺も死をイメージする。もう最近なんかストレンジャーシングス見すぎて全部そっちにイメージいっちゃう。826だから金庫があったっけ。金庫なんて、金庫ってあったっけ。これか、あ、これ金庫か。あ、金庫だ。だから英語かい。英語かい。826、あ、これか！鍵かい！金庫がない。もしかして俺見過ごしたか？どっかで。あ、待って！あれ、こんなんだったっけ？これ部屋の物の配置変わってるじゃん、そもそも。オーブンだったりさ。これ金庫もどっかでなくなったりさ、移動したってことなのかな。826、今一回テープあるから、ちょっとテープ見ちゃうか。一通りやってみてだな。全部が腐る。膝腐ったのか。あ、よかった、元気やってる。ウーリー、こんにちは。アマンダだよ。僕はウーリーだ。ピクニックをするのには最高の日だね。ピクニックでどんな食べ物を食べるのが好き？え、俺結局なんかサンドイッチとかが一番無難じゃないか。お前嫌いなサンドイッチ。うわ、泡だ。この匂いは何？こんな匂いは嗅いだことがないよ。ウーリー、お前うんこ漏らしてねえか。ウーリー、わかんない。本当にね、ひどい匂い。何がこんなにひどい匂いを出してると思う？あ、また選択肢だ。え、ウーリーがうんこ漏らしたんじゃないの？あ、違うんだ。何がひどい匂い？これかき氷とかなんかアイスに混じって。うん、それは大丈夫そうよ。二人とも風呂入ってっか？わざとやってる。いやいや、本気で、ちゃんとやってます。まず何かわかんないんですもん。これだってリンゴ腐ってるかもしんないじゃないですか。これにだって何これ？
これかい、これなんだ。俺サンドイッチ好きって言った後に腐ったサンドイッチの映像流すな。この切り株も腐ってる。どうしてか知ってる？話変わりすぎだろ。物は生きていない時に腐るの。生きるの反対は何か知ってる？子供向け番組で生きるの反対は何か知っている。生きるの反対は死ぬじゃないのか。いや、一周回ってもう一度生きるんじゃないか。あの切り株を見て、生きていないならどうなっているの。はい、死んでいます。死ぬってことなんですね。死ぬでいいのかな。そうよ、切り株は死んでいるの。死ぬは生きるの反対よ。正解。なんかウーリーがすごい寂しそうな顔してる。植物は太陽の光や水が足りなかったり病気になると死んじゃうの。楽しいピクニックに戻ろうよ。動物もいろいろな死に方をするよ。かわいそうなキツネさんを見てキツネも死んじゃってる。ウーリー止めろ。アマンダを、何がキツネさんを殺したと思う？銃、ナイフ、この茂みの毒のベリー、どれかってこと。アマンダお前がやったんじゃないのか。ウーリーお前そろそろ止めろって、もう主刀しろ。クロロレベルの速さのベリー、銃、ナイフ。まあ、この感じを見るに多分毒のベリーとかを食べて倒れちゃったみたいな感じなんじゃないのかな。そうじゃないと思うな。ちょ、アマンダの返答腹立つな。え、じゃあ銃？そんな残酷なことする？ No, 違う、違うんか。待って、このナイフ！面白い鼻を見て、まぬけよねー。どうしてキツネは死んだの？おー、じゃあこいつが一番腐ってる。サンドイッチよりも切り株よりも一番腐ってる。おい、お前海賊になろうとしたこのナイフじゃねえのか。教えてくれたらいいのにね。キツネさん、あなたはどうして死んだの？え、どうして死んだの？ウーリー、お前止めろって。膝治ってよかったな、ウーリー。あとお前タイミング見つけて逃げろ。え、毒？やっぱり。あの醜い古いクマの罠のせいだったのよ、わかるか？キツネさんは手遅れになるまで何が起こったのか知らなかったのよ。アマンダ、やりすぎだよ。嫌だな。今日はいろんなものを見たね。腐ったサンドイッチ、腐った切り株、まぬけな腐ったキツネさん。番組がおかしくなってる。時々ね、自分が腐ってる気がする。すごく遠くにいるみたい。アマンダ、ここは何も腐ってないよ。どう思う？すべてのものが腐ると思う？アマンダ、そんなわけ。ウーリーには聞いてないよ。質問に答えて。答えなくていいよ。喧嘩すな、アマンダとウーリーで。なんだっけ、なんだっけ。質問、お前らの喧嘩のせいで質問全然覚えてねえわ。とりあえず困ったら、ウーチーじゃない。どうして質問に答えてないの？え、何？質問に答え、何？すいません。教えてくれなきゃダメよ。ちょっと、もう、一度。だ、え、あ！ Do you want to be my friend? Please, answer my question. 私の友達になりたくないの？私の質問に答えて、ウーリー消えたぞ！ウーリー消えたぞ。いつかいなくなると思ったけど、結構あっさり消えたぞ。質問に答えて。え、どうしよう、なんかすげえ詰められてんだけど。え、いいよ、はい。はいかよ、答え。何これ、何、どっちって言われたら、はいか家で答えるゲームになってる、これ、もしかして。なるほどね。いろんな答えのパターンがあるわけじゃなくて、本当にシンプルなんだな。じゃあ、はい、家で答える可能性も。なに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 、あそこ開くんだ。誰お前。え、アマンダ、誰これ。あ、めっちゃ来る。誰、え、お。久々に置いてかれてるぞ。俺今結構置き去りだぞ。いや、なんか俺の愛すべき、俺の愛したウーリが突然消されるしよ。最後なんか成長したアマンダロボットみたいなやつにやられるし。
これ待てよ、ちょっと待って、続けるやって、これどっから続くんだ。もしかして今のもう得た情報がすでにあるから、あ、待って、金庫じゃねこれ。だから金庫何番だったっけ。なんで俺金庫の数字メモってねえんだ。あれ ?826 とかだったっけ金庫。もう何したん俺。825とか826とかじゃなかった。なんで俺金庫メモってないの。違う、あっ、あー、ってた、よく覚えてたな。何入ってんだ。あ、テープとかじゃねえんだ。何これ、豚の花、豚花、昔豚花のリュック入ってなかった。で、お、投げるな。赤、オレンジ、青、じゃがいも、ラック、黄色。でもこれ半分だな。紙って、どこにあったっけ?なんかさ、紙、あ、あっちか。あ、この本棚とかなかったっけ?資料。あ、これか?あ、これか?あ、あった!赤。オレンジ。あ、おう。この丸十字ベージュで月がジャガイモなのね。で、丸に単身がライラックで、数字の2と4が合わさったのが黄色。で、H が紫で、あ、さっきのおっぱい単身が薄いで、3本がピンク。あー!何もわからん!桃なのか?なんか。折れそう。でもリンゴだよな。見た目が明らかに。ちょっと、あ、これリンゴだよな。だからこっちのリンゴじゃなくてこっちのリンゴ入れるとかもあんのかな。150325。もう一回ビデオ見るか。あ、これスキップできるようになってる。こんにちは、アマンダよ。僕はウーリーだ。ここもなんかヒント隠されたりすんのかな。これ早送り、ちなみにどれぐらい早送りすんの。何のシーンだっけこれ。ナイフ。合ってるよな。あ、これ、あ、パイの方だった。早とちりしちゃった。ナイフ。はい、オッケーね。待て待て待て、なんか書いてる。一時停止。斜めまっすぐ。で、燃やす。ここら辺は特になさそうよな。で、終わり。だから。何すんの?ん?これ取り付けれんのか?あ、取り付けた!あれ?もしかして、もう一回見れるこれ。あ、一時停止ある!あー、なるほどね、これ。わかんなくなったとか怪しいところで一時停止できるようになったのか、これで。ここよ。なんかメニューで書いてるよな。皿がねえんだよな、そもそも。これ進まねえと皿ねえんだよな。進むか。え、何?どうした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 ?ちょっと待って。ビデオの内容が変わってる。おい、ウーリー!お前なんかしたか、余計なこと!え、で?あ、変わってる。で、これで?あの、チーズ?あ、ミートパイ?何、ミートパイって。じゃがいも200。作り方、オーブンを525度に予熱しておく。パイ型に肉、じゃがいも、キノコを入れてかき、混ぜ合わせる。50分ほど焼いたら。ということは、あ、待って、キノコはあったよな。これキノコだろ?やべ、意外と謎解きが程よくて面白い。これキノコ。で、じゃがいも、これなんでチーズなんだ?で、じゃがいもがさ、確か、あったよな、ここに。月がじゃがいも。これ薄いとか書いてるから、これもしかして他も取れんのか?あ、取れる!
あ、これじゃない。これじゃない。これだ！これがじゃがいも出てくんのか？あれ？もしかして俺水あげたら炭心が入ってくるっていうこの発想は良かったのか？これ入れれる？あ、入れれないな。入れれてないもんな、これ。だから、じょうろ？水はあるわけよ、多分。多分これが水なんじゃないかなって思うのよ。ここにじょうろがないから、これちなみに何？あ、なんだ？これ取って、え？あれ？あれ？ちょっとちょっとじゃがいも入ってるの？直接一滴でいいの？そんな効果あんの？マンシリーの涙ぐらい効果あるってこと？マンシリーの涙ぐらいの効果ってことなのね。了解。もう一気に回復すんのね。あ、これ置けるようになってる。なってる。で肉よ。これいけるか？あ、いける。もう肉ってチーズみたいなもんだからな、俺からすると。あ、待って。で50分、4、5、50分って書いてたよな。50分。あ、違う、50分じゃない、50分後だ。525度で余熱を先にしとくっていうのはさ、何これ。あ、意味ねえかも。これ直接言っていいのか、これでいいのか。違うんかい。このさ、気になってるもう一個の方やっていい？このリンゴオーブンはできねえのかな。425度で40分。これは結局もう次の展開いってるから意味ないのかな。あ、あ、なんか出てきた。そのパイじゃないっていうロック解除されながら、なんか新しいお気に入りビデオテープみたいなやつ出てきた。ちょっとわかりやすく色付きの。俺が親だったらなんか子供の運動会とかこうやって特別なテープの色にしとくわ、すぐわかるように。で、この白いところに書いてね、何年度何歳運動会とかに書いて入れてみようぜ。これもなんかヒントが書いてるってことだから一時停止できる。誕生日の子はどっかしら。いつも母さんがおやつだよ持って。こう実写。あ、ラマンダ見てる。ローレン、ほらあなたに特別なサプライズよ。アイスクリームとケーキが作るのはどこだい。ローレンはベストフレンドのことで忙しいみたい。この番組は24時間応援してんのか。まるで私のことが聞こえてないわ。テレビについての新しいルールを。Let me try. I wanna capture the big surprise on video. Lauren, honey, we got cake and ice cream. We got your favorite mint chocolate chip. Come on, baby, we can watch Amanda another time. これもしかしてアマンダを見てる？おっと、子供がいなくなってんぞ。ローレン。Lauren。お母さんより先に言っちゃった。Lauren, I love mint chocolate chip. ミントチョコチップ最高。メモとこう。あれ、これなんだ。これちょっと。特殊だな、このビデオテープ、確かに。今、ミントチョコ最高。いや、絶対いらんだろ、このメモ。なんだ、ミントチョコ最高っていうメモ。これ、多分、あのローレンって子が、アマンダを見続けてるって言ってたもんな。お父さんが24時間吠えでもしてんのかっていうぐらいだったから。で、お母さんも私の声が聞こえてない時があるわ、みたいなこと言ってたってことは、ちょっと洗脳気味になってるってことだよね。で、突然家からいなくなってしまった。それはなんかどっかの紙にもあったよな。このジョーダンも一緒なんじゃないか。そうっぽいよな。だってジョーダンはあの番組をよく見ていましたって書いてあったもんな。でも何が原因でそんなにいなくなるんだ。あとミートパイどうやって作るんだ。あー、さすがにないか、ミートパイ。さすがにミートパイはないか。あったら面白いんだけどな。さすがにミートパイはないか。ちょっととりあえず、とりあえず適当なやつももう一回全部育ててみようかな。ちょっとここら辺も育ててみようかな。どうなるんだろう。ちゃんと生えてくるってことなんだよね、きっと。よいしょ。その上バシャンやめろ。こうして。なんか出た？あー、すごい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 。あ、すごい。いいじゃん、これで完成か。このおっぱい炭心は結局何だったんだっけ。
薄い。いや、なんて言えばいい、それに対して。花の名前とかじゃなくて薄いってなんだ。サチオか、お前。薄いサチオじゃねえんだから。おじゃる丸見てないとわかんない、俺のこのネタ。ちょっとライラック行ってみたいと思います。どうしよう、急激に痩せたりすんのかな。あ、それライザップか。正式に滑るね。同じような、いや、これ、いや、これも薄いだろ、一緒の、もう一緒だろうが。あ、わかった、これ罠だ。あ、あ、そういうことか。チーズ置けるんじゃね、これ。あ、置ける、置く。トムとジェリーみたいな展開になんないの。いたー、俺が引っかかった。あ、引っかかってる。ちょ、ネズミボケかぶってるって、俺と。お前の場合ボケじゃないんだけどさ、俺かぶっちゃった今ネタが。だからお前が捕まるシーン俺のせいで見えなかった。これで肉。ちょっとネズミの肉。これいいか、ゲームだから。とりあえず人通りやってみっか。なんだこれ。キノコもこのままで、じゃがいもも抜けるこれ。50分で何度だっけ、何度だったっけ、525度。もう俺めっちゃバカなやつみたいになるだろ。50分525度、これだとできるんかい、できるんかい。完成。近所かい、結局。え、近所見たよな。俺近所見た記憶あんだけど。再生していい？一時停車できる。近所。あ、ちょ、待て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 、なんか店増えてね。店増えてんな。なんか謎のホイッスル専門店が増えてんだけど。ホイッスル専門店、ピーって吹くホイッスル専門店増えてんの。おう、僕はウリだ。ねえアマンダ、友達に近所に戻ってきてもらってもいいんじゃないかな。いいね、近所に友達がたくさんいるのはいいよね。なんかウーリーが冴えない表情してる。今日は友達に特別なものを送りたいんだ。まずはお店に行ってカードを買わなくちゃ。お店がどこにあるか知ってる？近所に戻ってきてもらった方がいいんじゃないかなって言ってたっけ。でウーリーがなんか冴えない顔してたな。とりあえず店行っていいのか。当たり、お店に行こう。カードを選ぼう。ねえ、ちょっと待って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 、何かが起きてるっていうのだけわかんのよ。すごい暗い表情で急に下にカメラ行って、あとこの音符、待って、これ音符マークをメモっておきたかったな。今一瞬映ってたよな。写真を撮りますと。あ、インカメだ。再生。どんなカードを送ろうかな。あ、ここで写真でいいじゃん。どんなカードって言ってて、これ配置変わってね、さっき緑じゃなかったっけ。それはぴったりのカードじゃない。え、これだっただろ。これ欲しくない。え、嘘。Hi, アマンダは混乱しているみたい。秘密だよ。今日は僕の誕生日なんだ。アマンダを手伝ってあげよう。あ、誕生日カードが欲しいってこと？バースデーカードみたいな。お前誕生日な？いくつになった？おめでとう。盛大に祝おうぜ。膝怪我すんだよ、お前。本当にこれがいいと思う？私は。それはいいね。友達はこのカード絶対気に入るよ。絶対だよ、アマンダ。これは気に入るよ。友達の。友達の。友達の誕生日なの。友達に特別なおやつをあげたいの。友達へのおやつはどこで買えるかな？そうだ、友達に美味しいお菓子をプレゼントしよう。お菓子屋がどこか知ってる？
もうお菓子屋は、でも一回ここ行ってみてんだけど。そこには必要なものが何もないわ。じゃあここか。やった。それじゃあどうしてそんなことをしたの。お菓子屋を見つけられないわ。なんか俺が変えちゃった。ホイッスル専門店に変えちゃった全部。どこ行けばいいの、助けてくれる。いや、どこ行けばいいのか分かんねえもん。だって俺だって変えたくてホイッスル専門店に変えたわけじゃねえしさ。おい、ウリ、お前なんかしろよ。何お前自分部外者みたいに黙ってんだよ。困ってんだろ、アマンダが。まあ、行くしかねえから。どれにしようかな、天の神様の言う通り、アッペンポイの柿の種、ここだな。左かい。アマンダ、お前情緒どうなってんの。いや、確かに人間だからそりゃあるさ、感情の起伏なんて。ただお前はもはや突然喜んで突然切れてるかわかんねえわ。今感情の起伏が激しいやつがここに3人いんのよ。俺、アマンダ、ウーリー、全員イカれてんだって。そこに合ってんじゃねえか、左で。ここでもねえのか。そこは行きたくないって言ったでしょ。ウーリー、早く止めろって。お前何してんの、口を押さえて。吐き気をこう催してんのか、お前。いやだ、どうしてこんなことになってるの。あれ、いよいよウーリーがもう見放そうとしてる。いや、どうして食べられないの。これはお菓子屋じゃない。ここに欲しいものは何もないわ。他のところに連れてってくれる。友達に特別なおやつをあげたいの。え、あ、なんか選べますけど、包丁とか。友達に特別なおやつをあげたいの。え、ソーセージとか。こっから出して。わあ、アマンダ、それはすごく素敵なバースデーカードだね。友達にあげるつもりかい。カードに宛名を書いてくれる。誰に送るの。ウーリーじゃねえのか。てか、お前店壊すなよ、アマンダ&ウーリー。一緒に壊すんだったら俺もやるからよ。あ、合ってた。あー、ウーリー、あなたの誕生日よ。なんだこのテープ。え、ヒントありました。あ、なんすかこれ。え、なんこれ。どこ。私たちは行こうとした。私たちは行った。あなたが連れて行った。順番ってこと。店、菓子行こうとした。結局ここ行けてないもんな。肉行った。ちょ、押させて。え、なになになにこれ。どこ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 。あ、戻った。あ、やっぱこれ順番あんのか。これ順番あるくせえな。こうでいいのか。え、同じでいいのか。あ、違う、色はなんか、あ、場所変わってる、場所変わってる。これよく見たら場所変わってる。了解了解。はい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 。コンビニ、コンビニっていうかストア、飴、肉だ。多分。あ、来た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 。はい。飴、肉だ。あ、合ってる。ガッツ？ん？急に根性論出されてもな。ガッツ！ガッツって言われても、はい、はい、はいとしか。あれ？この2と4が組み合わさった数字のやつ見たな。で、ハサミで人形を切る。なんてそういう残酷なことすぐホラーゲームはしたがるかね。だから、人形を切ると。ハサミがどっかにあるってことか？ガッツ。あれ、なんか英語入れるところあったよな、そういえば。あ、これだ。これガッツいける？さすがにちょっと単純かな。T。ガッツだよね。あ、開くんかい。開いた。実績のロック、クレヨンカッター。あ、絶対ハサミ入ってる。うわ、テープも入ってる。
ちょっと待ってよ。まずハサミで、これで、先に、どこ行ったー？おい、このゲームやっぱそうだな。そういうことか。周回前提だな。多分ヒントを得た状態でいろいろ解いて、またエンディングを迎えてもう一周やるときに、人形がここにいる時点でハサミをゲットして開けるみたいな。なるほど、うめえことやるじゃねえか、この野郎。誰でやってんの？ウーリー、おめえか？あれ、これ2の4ももしかして持ってかれたか？植木町。ウーリー！しゃあね、テープ見るしかねえな。家族って何？すごい重めのタイトル。子供には早めに分からせてやろうとしてんな、家族っていうものを何か。始まりました。いつでも止める準備はできています。アマンダザ、アマンダ G だね。こんにちは、私はアマンダよ。僕はウーリーだ。めぇ、ウーリーが動物の鳴き声をしたよ。羊だからめぇって言ったんだよ。あ、子供向けっぽくなったら急に。羊みたいな鳴き声を出せるかな。めぇ、今やってんだよ。今やり始めと同時にリアクションすんだ。あ、うん、僕みたいな鳴き声だ。ストーブ、何？あぶねえ。なにこれ？なんて書いてんのこれ？エマージェンシー、なにこれ？なんだかシステム。まあいいや、進もう。よくわかんねえから進むか。触れ合い動物園では動物がいっぱい撫でたり遊んだりできるよ。あ、待って！ちょっと待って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 待すごい顔してるぞ、ウリ。動物と一緒に過ごすのは楽しいよね。人間とは全然違うもん。見た目も違うし、人間みたいに喋らないね。お、ウリ。アマンダよ。僕も動物だよ。それに、バカね。動物は喋らないよ。ウリ、傷つくんな。この看板を見て。それじゃあ、看板に書いてある動物の鳴き声を出そう。いい？オッケー。ヤギはめめ鳴くよ。めえめえ。ポケコッコ。コケッコー！豚はブーブー。このゲームはイカれてる。このゲームはイカれている。アマンダジアドベンチャーはもう、アマンダがイカれてるんじゃない。このゲームを作ったやつがもう、めちゃくちゃになってる。豚だけリアルにすな！面白かった。動物は面白い声を出すね。あなたに家族はいる？動物にも家族がいるよ。じゃあ動物の家族を見に行こう。ニワトリを見たいな。どこにいるか教えてくれる？これ結局さ、起きた。違う選択肢やっても、アマンダが否定してくるだけで最終的に一択になるんだよな。アマンダ、壊れるの？そうね、面白いニワトリは見に行こう。行くか。かわいいが、家族がいるのはいいね。ニワトリのお母さんとヒヨコの赤ちゃんがいるよ。なんかウーリー壊れてきてね。それからニワトリのお父さんもいる。あのニワトリを見て。お父さんのニワトリをなんていうか知ってる？お父さんのニワトリをなんていうか知ってる？パパ。パパ。なになに？これなにこれ？これ途中のエマージェンシーなんだかシステムやめてくんないから。音、あ、そういうこと？オンドリメンドリちゃんってことなのかな。あー、あってたー。お父さんはオンドリだよ。これ昔俺オスの鳥で書いてさ、オンドリなんだけど、俺オス鳥、メス鳥って呼んでたわ。赤ちゃんを食べちゃうお母さんもいるよ。そう、これでも何なんこの番組。そのさ、動物の世界だから俺も詳しくわかんないけど、子供向け番組でさ、可愛いひよこをめ、ね、食べるお母さんなんてあんま映さんから。で、今このシーン見ろ。このひよこ見ろ、今。絶対次自分の番だと思ってるぞ。
じゃ、他の動物の家族を見に行こう。助かったな、あいつ。次はどこに行く？それ何？羊を見に行く番だね。羊はどこにいるか知ってる？なんかウーリーがすげえ嫌がってるし喋んなくなったな。うん、それは見たくないよ。怖そうだもん、コブラ。これ雲か？近くに行きたく。これ何これ？ないよ。お、すごい！ウーリーのリアクション。こっちにいるかじゃ。じゃあ行こう。すげえウーリーは嫌がってる。あの素敵な羊の家族を見てよ。みんなに居場所があるんだ。ウーリー！本来のウーリー！くや、ごめん、なにこれ？あ、ちょっと待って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 、一回ストップ一回ストップ。突然の子猫やめろ。待って待って、うわうわ、メモってなかった。なんかあれだな、ブリザードみたいなこと書いてたよな、今。サンダー、いや、これちょっとまたやり直した時にしよう。一回こう進めよう。子猫ちゃん、あなたの家族はどこ？この子は一人ぼっちみたい。孤独なのか、お前。大丈夫か？うち来るか？どんな気持ちだと思う？一人ぼっちに関して？きっと怯えてる。どんな気持ち？寂しいじゃない？やっぱり。孤独ってことは。誰にも愛されてないのね。は？悲しい。こう？いや、重っ。一人ぼっちかい。この子猫は一人ぼっちなの。誰も助けてくれない。ウーリー、ちょっと来い、お前こっち。友達になる。この一人ぼっちの子猫を助けてくれる？うん。あ、これうんじゃねえ、はい、家なんだっけ。はい、いいよ。え、アマンダ、アマンダ、アマ、ウーリー、あ、わからんて。何を言ってんの俺。猫助けますって言ったら、なんでアマンダ固まったんだ。アマンダ完全に固まったし。ウーリー、なぜお前この回から急に元の羊に戻った。喋らずに、めーじゃねえんだよ。めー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 つって。そしてこれは、なんじゃこれ。なんかできんのか。回せる。あれ、あれ、サンダーあった。あ、確かにこの台風みたいなやつあったかもしんねえな、みたいなあった。で、これ何なんだろう。何個かあったよね。で、これ回して止めるとか、そういう感じなのかな。あ、でもクリックで止めれるわけじゃない。うわ、やべえな、これちょっと見逃しちゃったな。 No, that's not what they're called. Try...ん？最初トルネード、これでもさ、自分で選べないんだよな、トルネード。これ家にしてみる。子猫助けてくれるって言ってたから、これ家にしてみる。いいえ、助けてくれる、これ、いいえ、この一人ぼっちの子猫助けてくれる。これでダム違う展開に行ってる。この一人ぼっちの子猫を助けてくれるの？この一人ぼっちの子猫を助けてくれる？この一人ぼっちの子猫を助けてくれる？なんかウーリーの頭の部分が飛んでる。うわうわ、大丈夫か？アマンダ、お前の泣き方独特だな。子猫ちゃん、すごい、目がキノコいっぱい生えてるみたいな、ハスコラみたいになってた。え、何？え、見たぞ。あ、まだ見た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 、来る、こっち来るんでしょ。見た。結局ここに到達すんのやめろ。あのですね、私が書いたメモ、
もう読めない。もうぐちゃぐちゃぐっちゃぐちゃでもう読めなくなってしまったんで、一旦情報を整理してきました。私がこの状態で新しく何ができるかと。まず人形の首切るか。すげえ不安なこと言ってんだけど、これでガッツ入れて石松を入れちゃって、で人形の首が多分ねあると思うんだよね。さっきはなくなってたんだけど、でもう一個植木鉢も気になってんだよな。これで開くはずだろ、ガッツ。オッケー、開く。で、テープと、テープ手に入るけど、こっちだな。ハサミが欲しいな。ハサミで、よし、やれる。いるよな、人形ちゃん。いるね、ちゃん人形。いいのか。あれ？これ、ここにビデオテープがもうあるんだな。やっぱこの番外編みたいなやつってもしかして、待って、これ6本あるってことか。余計な考察を増やすな。ただでさえストーリー分かってねえんだから。とりあえず行くぜ。悪いな人形ちゃん。何その音。水素の音のテンション感で言っちゃったじゃねえか。すごいリアルな音だった。人形だったんだよな本当に。でなんだこれは。刺すな、切った後に。電池？電池って何使うの？え、ちょっと待って。違うか。あれ、こいつがさ、あれ、これもしかして、あれ？ちょ、あれ、お前。あれ、俺電池入ってないのにこいつに操作してた、この前。この前っていうかさっきか。絶対そうだ。おい、違う。ブラボットを濡らさないでください。濡らせって言ってんのか、こいつもしかして。あ、なんか言ってる！ブラボット。これは楽しくなる、ぞ。いや、なってねえんだよ、ずっと。ずっと全然楽しくなってねえんだよ。で、この状態で、あ、入れれる !1053.25。1053。まあ、点がないから25でいいのかな。That is not it. え？ちょっと後ろ閉じる ?1053.25 じゃねえのか。あ、150325か。1、あ、今俺何入れたんだ。あ、ちょっとごめん、頭おかしくなってきた。25。あ、来た！そうだ。でも、どこで、見つけられる？何を？ 1503.25。あ、来た！なんだ？ケイトのことは、お悔やみ、申し上げます。はい。はい、はい、はい。いや、そう、ケイトおばさんのことだよね。知ってるってことなのか、このロボットが。これ、一個ね、なんとなく思ったんだけど、壊れてる！なんかさ、入れなきゃいけない数字とかの時、一時停止した状態でやんなきゃいけないのかも。これから見てみっか、続きを。今はもう遊びたくない。あ、でもこれ戻ったのかな？あ、これ終わりか、これで終わり？これでも一気に終わった。遊びたくないって言って終わってる。で、違うものが出てきた！なんじゃこれ？皿せめて用意しろよ。誕生日おめでとう。1歳年を取ったね。お前、最高の1年になりますように。最高の1年になりますようにって言われてもな。081821。メモりまーす。やばい、謎解き面白いね。081821。ほん。で、ロボットのマークが書いてるってことは、081821を入れてみればいいのか？お前名前なんつんだ ?081821。来た !325 度 !325 度で30分。何を？何をが多すぎる !325 度で30分これを？違う、そのままやってみればいいのか？何をだ ?325 度で、325度とか500度ってどういうことなん？暑すぎない？
あ、来る、なんか。あ、来た！ろうそく？ 2 歳。いや、1歳、2歳、すげえでけえな、このケーキ。結局、1歳、2歳の子じゃなくて、大人が食うだろうに、こんな。で、もう一個あるな。うわ、なんか書いてる、なんか書いてる。1年が多くの祝福に満ちたものでありますように、愛を込めて、ブラボット。この、あ、お前、ブラボットって言うんだな。ブラボー、ブラボー。これ今、2歳ってことでいいのかな。だから、ろうそくが、2×4 の8。8351 835161でいいのか。これ1歳年を取ったって、そのさ、誕生日カード、バースデーカード投げるな。835161 835161きた。 CCDCCCDCFEハッピーバースデートゥーユーの流れだったね、今。CCDCFE、なんか多くね？ CCDFE ならわかるけど。CCDCFE ってちょっとなんか多くね？ DC シリーズ入ってきちゃってるけど。バットマンとフラッシュが。やべ、余計な話してるからこれ何に使うんだ？あ、これだ！ C。やります。C, C, D, C, F, E. 来た！ロウソク増えた！ 3 歳！ Happy birthday to you.ねっとりボイスやめろねっとりしたハッピーバースデーやめろ。ハッピーバースデーぐらい楽しそうに言え。ハッピーバースデーにしろ。ハッピーバースデー。気持ち悪いおじさんやめろ。やだわ、若干耳元で囁いてる感じが特に気持ち悪い。そしたらテープが出てきた。大変事故が起きた。これ3歳にしたから、さっきの計算式を3歳で当てはめるとかではないってことなのかな。1228192 1228192。入ってない、そもそも入らない。 OK、 進もうか。大変事故が起きた。もうこれも多分見てるけど、どっかでストーリーが変わるんだろうな。よいしょ、ここで手に入れたのは初めてだもんな。僕たちにはあまり時間がないんだ。僕を信じる。もちろんだよ、ウーリー。僕の大親友なんだから、ウーリー。僕たちにはって言ってたな。いや、多分アマンダの、アマンダというさ、あの一番謎なキャラがどういう精神的な何かを抱えてこういう世界にさ、引きずり込んでるのか。ウーリー、お前は本当に存在してるのか、生み出されてるのかわかんねえよ。はいって言えばいいんだよな。ウーリー、信じるよ。来ちゃった。冒険の支度はできた、ウーリー。アマンダには止め。ウーリーが事故にあったの。友達が事故にあった時、助けられる人が誰もいない場合もある。でも私たちがトライできるわ。アマンダ、僕なら大丈夫だよ。僕はただかわいそうに。ウーリーは混乱してる。助けてあげないといけないわ。でもウーリー、お前膝怪我してねえけどな。まずは何が問題かを突き止めないとね。ウーリーのどこが壊れちゃったの？壊れてねえよな、ウーリー。お前こう見ると可愛い。なんかウーリーめちゃくちゃ可愛く見えてくんな。ピグレットみたいに見えてくる可愛さが。ウーリー、お前どこ壊れてんだ？膝は元気だな。でもウーリーの様子がおかしいわね。どうしたのかな。あ、またその体勢に戻った。身体検査してる、ウーリーの。ウーリーが心配じゃないの？ウーリーには私たちの助けが必要よ。いや、ウーリー、お前さ、途中までリアクションするくせにその体勢に戻るのやめろ。お前鼻か。お、ウーリーの頭が壊れちゃったの。でもこのドクターアマンダが助けるわ。患者の準備をしよう。ほら、ウーリー、これを飲んで。飲むな、ウーリー。うー、アマンダ、大丈夫かな。全部ウリだけよ。ウーリー、そうよね。アマンダ、僕、怖いとこ連れてきたね。死者しか出てない手術室。
ウーリーの頭を修理する道具はどれ？ノコギリ、ハンマー、監視のどれ？ん、どれ？どれだ？いや、どれもやだな。これで言ってみる？いや、ちょっと待って。どれだ？ハンマーは、かち割るってことなのか？これ選べるか？あ、ちょっとなんかこれ選びにくい。これで言ってみる？それは役に立つかも。でも、他には何を使える？これじゃねえってこと？結局じゃ一択になるじゃねえかよ。すげえこっち見てくんな。それを使ったら、面倒なことになるよ。じゃあハンマー？これか。それは使い方、じゃあ何使うんだよ。でも試してみるわ。どれ使うんだよ、じゃあ。なんか他の選べんのか？アマンダ。お前なんかミッキーみたいな頭してんの、よく見たら。お前大丈夫か？オリエンタルランドに訴えられねえか？大丈夫か？これ？騙された！3つ全部を使うのよ！ウーリー逃げろ！逃げろウーリー！ウーリー！取っ組み合いしてる！患者が騒いでるわ。ちょっと助けが必要ね。助けて！お願い！あなたは誰を助けるの？どっちかを選べるんだ。すっごい忙しい時間に申し訳ないんだけど、ちょっと暑いからエアコンつけていい？よいしょ。どうしよっかな。どっちを助ける？まあ、これさ、ある意味アマンダを助けるっていうのも正解なのかもしんないよな。状況的にはウーリーを助けた方がいいっていうのはわかるんだけど、多分早くしてと思ってるよね。絶対絶対ウーリーとアマンダ早くしてと思ってそうだよな。一回、まずウーリー助けるか。まずウーリー助けようぜ。やっぱり親友ウーリーを助けよう。私を助けてくれないの？いいもん、一人でできるから。あっちに行って。死んだか、ウーリー。ウーリー、やっぱり結果的にはアマンダを助けるべきだったわ。そしたらお前も助かるってことは悪い、ウーリー。次の世界戦では助けるからよ。ここ変わってないでしょ？なんか粉々になってる。おっと！また地芸ビデオテープ出てきてる。そして、あ、誕生日か。は？計算式変わってない？あ、変わってないね。はい。マテリアル、財、最後何て書いてんのこれ。マテリアル材、ちょっと読めねえな。なんて書いてんだこれ。マテリアル材、なんだそれ。これでいけばいいのか。見るよ。これ見たことないテープじゃない、完全に。おお、始まった。僕はウーリー、ウーリー、こんにちは。落とし穴、おやつは。いや、今のヒントだ。なんか言ってた順番だ。ウーリー、おやつ。ウーリーはおやつなのか。ウーリー、お前今日夜ジンギスカンになるかもしんない、もしかしたら。ちょっと今メモります、高速で。ウーリー、ウーリー、ウーリー、こんにちは。ウーリー、こんにちは。落とし戸、おやつ。落とし戸、おやつ。こんにちは。ウーリー、こんにちは。落とし戸、おやつ。わからん。まだなんか次のやつあんのか。そういうわけでもないもんな。あれ、あれ、これ落とし戸なのか。なんか花生えてね。これ俺生やしたっけ。咲かせた記憶ねえんだけど。そして、1984年夏。おっと、1984年の夏。そういえばさ、ちょっと待ってね、一回。この4桁も解いてねえよな。うわ、4桁の数字なんて俺、さっきのメモがもうもはやぐちゃぐちゃすぎてよくわかんねえんだけど。やめて、めちゃくちゃミスんの。ねえ、普通にミスんのやめて。今結構テンポよく生きてたんだから。じゃあ、1984。まあ、とりあえず見ていくか。はい。リンゴのアレルギーがあるんだ。アレルギーがあるもの食わせたのか。椅子はいくつ？キノコは何個？椅子、キノコ、果物、ライト。
あ、このそれぞれの個数を、さっきの今の4桁のところに入れるんだ。椅子、キノコ、ちょっとメモしますわ。果物、ライト。椅子、果物、椅子、キノコ、果物、ライト。だから椅子が、1個、まあ、この宿で言って、でいいのかな ?1 個、2個。やべ、面白いな、このゲーム、謎解きが。1個、2個でいいのか椅子、で、果物が、1、2、3、4、5と思わせて、これ裏に1個あるよな。6、2、6。やべえ。直感的に解いてる。で、キノコ。キノコは1個でいいのかな?これ何個って判断してみればいいんだ、このキノコ。1、2、3、4、5、6、7、8でいいか ?8 でいいか ?1、2、3、4、5、6、7、8でいくぞ !1 回 !1 回 !2、8、6! で、ライト!これライトだよな !1 個 !2 個 !2 個なのか?こんな、こんな細かく見れてさ、じゃあ2個って、これで、絶対どれか間違ってるよね2862。絶対違うよな。今日さすがに適当じゃねえってなってるよな。2862。合ってたやっぱ軽い気持ちでやるのが一番なのよ。で、お、バケツ?で、テープ。ちょっと待って。これいけるか?いけないか?あ、いけるか?いける!一滴の量多いな。すごい。で、一個気になってたのが、俺は忘れはしなかったぜ。君だよ。君なんかさ、裏にさ、濡らさないでくださいって書いてあったじゃん。おい!やめてほしいみたいなこと言ってる。なんか今だって俺何もかけないで、まだ何もね、振りしかしてないのに。はい、ブラボット君、君が今余計なこと、自我を持ち始めたっていうことはね、良くないからね。こっちがなんかボタンを押して喋るっていう、それがおもちゃだったのに、やっぱ自我を持ち始めると人間を支配する可能性があるから、はい僕を忘れないでね。ブラボット、どうしたブラボット、何がしたブラボット、ブラボット誰だブラボット、こんなことしたの。なんだギーカー、やべえ、気になるものが今多くない。だってさ、このテープもそうだしさ、ちょっと一回ギーカー置いていい、一回ギーカー置いて、ああいう風に置いたっけ忘れるよね。ホームムービー、ホームムービーって書いてる。だから一回ギーカーも取って、ちょっとギーカーの方も見るか。よいしょ、はい、開けた。ベストフレンドっていうロック解除された。うわ、分かち合おう。だから分かち合おう。こっちまず、こっち絶対見てないから、見てねえ方から見ようぜ。ホームムービーで青くぐちゃぐちゃに書かれてる。やべ、面白いなぁ。途切れ、401258、僕たちにあまり時間がないんだ。雑だな、このビデオ。中身がなさすぎる。401258。これをどこで入れるんだろう。ちょっともう一回見ていい ?401258。僕たちにあんまり時間がないんだ。え、ウリかわいい。401258を入れれるところがあったっけ。金庫も何桁だこれ。金庫も入れれねえだろ。探そう。入れるところはどこだ。あれ、お前じゃね。またやられた。うめえことこのゲームにやられた。そういうことか。これでまた何周目も、次、俺今何周してっか分かってねえんだけど、次のまたタイムリープした時に、こいつに401258を入れるってことなのか。やべえ、うまいことやられてた。面白えな。ロボット、メモっとくか。お前かい。401258、じゃあ分かち合っちゃう、一回。一回分かち合うか。
分かち合い、俺も何を見て何を見てねえのか分かんなくなってきたな。分かち合いは見た？これ見た？見てねえな、絶対絶対見てない。なんだ、アマンダの歌声。あれ今ウーリー、ウーリーがいない、ウーリーが降ろされた、ウーリーが降ろされたぞ番組。こんにちは、私はアマンダよ。友達とはいろんなことを分け合うんだよ。このソファなんか横のソファに似てんの。私のクレヨンを分けてあげるから、あなたも楽しく色を塗ってね。面白いキツネさんを見てよ。あ、罠にかかったキツネさん。分け合うのは誰かを気にかけてるってこと。友達ならおもちゃを一緒に使うよ。おやつを分け合うよ。全部ウーリーのこと言ってないよな。インゴじゃねえよな。私のおやつを分けてあげる。どれがいい？ウーリー！ウーリー！これウーリーじゃない？大丈夫？ねえ、全部ウーリーに見えてきた。全部ウーリーに見えてくる。ウーリーの羊毛チーズ。うわ、羊の毛を使ったチーズだ。絶対ウーリーのお肉だ。ウリのうんこだ。絶対そうだ。どれがいいんだろう。どれを選んでもウリだからな。これ。おいしい。私の大好物。友達は他のものも分かち合うよ。秘密を教え合うの。秘密？あなたに秘密を教えてもいい？うわ、来た！でもね、アマンダ、子供だからまだ分かんないかもしんないけど、秘密ってね、打ち明けない方がいいよ、絶対誰にも。結局なんだかんだね、漏れてくもんだから。そいつの親友とかから漏れ始めて、でそいつの親友にとってはもう俺なんてどうでもいい存在なわけじゃん、自分っていうのは。だからいろんな友達に漏れてってみたいな感じで、はい。だから人はね、あんま信用しすぎない方がいいのよ。他人とあんま期待しすぎない方が生きてるの楽だぜ。重っアマンダに重めの一言まあとりあえず秘密聞こっかな。はい。Are you sure? 本当？すごく重大な秘密なんだけど。なんだ？これはちょっと、いいえを言わせようともしてるな。この絶対一回目変換されないな。はい。私の秘密を本当に教えても大丈夫？まあもうこっち覚悟できてますからね。いいよな、言って。はい。私は外の世界にいるの。どこかに。いや、全然テレビの中だけどね、それ。なんだ？勝手に動いてるよ。画面勝手に動いてますね。え、なんだ？あー、ぶっ壊すってこと、画面を。ちょっとうるさいな。なんか他になんかねえのかな？壊せるものみたいなやつ。アマンダ、外の世界にいるって言ってるけど、まだテレビの中の世界でもがいてる感じするけどな。まあ、出てくるまで待つっていうのも一個の手だけど。これループしてるかな。さすがに楽にしてやろうかな。アマンダ出てこい。アマンダ出てくる。こっち来る。これループしてんな。ぶっ壊すか。ゴー。割と強めに壊した。で？あ？なんか晴れた？終わり。実績のロック終わり。え？あ、まだ待って。終わるな。おい！アマンダ終わるな！終わるな！アマンダ、俺は、そうだな、嘘ってよくねえからはっきり言うわ。あんま理解してない。あんままだ理解してない。アマンダ帰ってこい。アマンダ、お前は外の世界にいるってことは実在する人物ってことなのか。アマンダ、そういった割にはテレビの世界にもがいてたよな、最後。あとウーリーを返せ。僕の親友ウーリーを返せ。お前最終回にして降板させやがって。ウーリー、お前何して降ろされたんだよ。未成年タバコでも吸ったのか、お前。どういうことだったんだろう。え、これなんかさ、まあ、一個考えられるのは、アマンダの精神的な状況のことをビデオに残してるみたいな。でもこれどうやって作ったんだろうなって思うよな。だって、
いた、あ、大人になったアマンダみたいなやつに襲われてるわけじゃん。あいつの存在も意味わかんないけど、そもそもアマンダ、俺は子供の普通の子だと認識して見てるけど、そういう存在じゃないってことなのかな、そもそも。ああいう最後怪物に出てくるってことは。で、ウーリーとかももともとね、これ文字化けしてんのか隠されてんのかわからんな。なあ、これ。これメモるとかないよね。大丈夫だよね。アスキーアートみたいな見方するとかじゃないよね。これちょっといいな。自分なりの考察のしがいがあるってやつなのかな。うわー、ちょっと謎解きとホラーな作り方はめちゃくちゃ面白いんだけど、ストーリーをもっと理解できた方が楽しいんだろうな。うん、これで一回終わりなのかな。ね、うん、早送りできるんだね、これ。これなんかさ、でもまだ俺さ、そうよ、401258とかをロボットに入れてねえから、まだよな、絶対。次、いろんな翻訳。制作者さん、ありがとうございました。めちゃくちゃ面白かったです。まだ終わらないけど、めちゃくちゃ面白かったです。心からの感謝。いや、こちらこそですよ。こちらが心からの感謝をしたいです。で、タイトルに戻んのか。戻ってきた。あれ？ここにできてんな、晴れてるマークが。もう一個あるな、じゃあこれ。やべえ、やろうぜ。だから途中の、いや、ちげえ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 、そう考えたら401258だけじゃねえ。あの天気のスロットマシンみたいなやつもやってねえ。ん？お前もついてる、もしかして。ついてる。入れる ?401258 0 1 2 5 8。なんでこんなやりやすくしてくれてんだよ。行くぜ。中身が肝心なんだ。中身が肝心なんだ。引っこ抜けるわけではない。お前、中身が肝心なんだなと喋りすぎじゃない？中身が肝心なんだ以外にも何か言ってなかった？絶対それに見合ってない量喋ってたよな、お前。401258、中身が肝心なんだ。うわ、これ何に対して中身が肝心なんだって言ってんだろうな。で、今押せるわけで。待って、これビデオ見てるタイミングで止めて401258だ、多分。やべえ、ちょっと、カット。もうどういう動画になるかわかんないから、とりあえずカット。これそもそもよ、もう電池入ってる状態でさ、人形ちゃん悪いな。もう一回行くわ。これ何が入って、もう入ってねえんだ、刺すな。追い打ちやめろ、お前。ここか。何か見るタイミングじゃねえ。これだ、わかった。今だ。これじゃないか。来た。で、流れとしては、この次、これも場所も、これの場所もわ、勝手待ってる？勝手待ってる？次これってことだよな。で、場所は分かってる。分かった。これが表示された時にやっぱ行くんだ。来た。これで、このタイミングで、これやる。すると、来た。で、あと残り1個のわけでしょ？残り1個が上なんだよな、きっと。上が何か分かってねえんだけど、場所があるから、そのまま進もう。 I don't wanna go near... これじゃないか。ここでこれをやるとどうだい、終わるかい。来た、行って、行って、痛いな。なんか今雲出てこなかった。来た、全部が腐る。あれ、これ見たよな。すぐこれ割れてんのか雲の差ってんのかわかんねえな。でも、ここで手に入れたことはないから、一回このビデオ見た後に、ちょっと見ちゃう。一回これ見ちゃうわ。よし、これで、全部が腐る、こっちだな。これまた新しいんじゃない？同じ内容に見えて。こんにちは、私はアマンだよ。僕はウーリーだ。リリー。この匂いは、何？何がこんなにひどい匂いを出してると思う？あ、もうなんか結構、省略してきてんな。あっさりしてんな。ちょ、これ、サンドイッチだろ？うわ、本当だ。このサンドイッチ生きてんだよ。生きるの反対は何か省略すんな。この切り株の話もしろ。
死ぬだろ。死ぬ。死ぬは生きるの反対よ。正解。でも同じ。なんだ、動物が死ぬと。あれ、ここ知らねえぞ。この子猫はすごく困ってるみたい。誰かが助ける前に死んじゃうかも。これさっきの子猫か。子猫を助けた方がいい？そりゃ当たり前だろ。はい。檻に入ってる。入れられてんのかこれ。にゃんこ？ウリ？なんでお前こっち見てん。進まんぞ。固まってるぞ。ビデオテープが固まってる。え？何か、あーできる、選べる。なんだ、俺が選ぶんかい。は？ビデオ出てこねえんだけど。え？え？あれ？これ落とし戸だよな。落と、なんか開いてんだけど。え、なになになに、お入る前に白くなるな。なにこれ。破滅的な結末っていうロック解除してんだけど。え、なになに、ちょっと すいません、すいません、え、すいません。ちょっとわ、意味がわからんて。肉にされたってこと？今の感じだと。で、全然違う場所に出てきたな、シール。そういうことなのかな？肉にされたってことなのか？なんか今明らかに、引きずり込まれたってことなのかな？今の世界に。ここだ。これをやってなかったから、ちょっと、あの猫ちゃん助ける助けないの前に、一個さ、ここも音符のやつが、ドレミファ、あ、わかんねえ。この音符の読み方ってなんか一度覚えたら忘れないと思うんだけど、一度覚えたのにもう忘れてるわ。で、よいしょ。ドレミファソラシでいいのかな？これは見方として。だからドレミファソラドラレミ。あ、いたー！もうこの、ここのなんか鍵盤とかよく分かってねえのに、開いたし、なんか出てきた。ちげ色のやつ出てきたわ。あ、これも番外編みたいな感じなのかな。一旦、この番組を終わらせよう。よし、見るぜ。これもまた違う映像なんだろうな、ちょっと。始まるか？何も映ってないパターンか。映っ、あれ、これはなんか、色付きのテープは実写なのか、下手したら。2002年ワールドカップあったとしちゃう。あ？アマンダっぽくも見えるよな。カウンセリングか病院の何かチェックみたいな感じなのか。ノートを見せてる。後ろの人が何かメモってるもんね。さすがに補習じゃないよね。アマンダ、テスト一問も書かなかったみたいな。全部アで統一しましたみたいな感じじゃないよな。なんか喋ってるな。ペンを持ってここに書いてって言ってるね。ん？サインをさせられてるのか？これはアマンダが。で、これでいいよと。なんかあの本もマーク書いてあんな。あ、まだ帰るの早っ。なんか来そうだな。この後なんか来そうじゃない。終わりかい。え、誰？ウーリー？実写版ウーリー？違う。で、アマンダが鍵のかかった部屋に入れられてる。しかも外から鍵。何の部屋なんだ。今ちょっと服挟みそうじゃなかった。おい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 お
謎多めだね。あれがアマンダが外の世界にいるっていうのはアマンダという子供が存在してたっていう証明にもなってそうだけどな。これアマンダと分かち合うも俺 EA やってないか。そんな気がすんな。やべ、何をやって何をやってないか分かんなくなってくんね。ここは飛ばしていいよな。多分これウーリーを選ぶってことだもんね。全部お前大好物じゃねえか。で、他のものも分かち合うと。で、秘密も分かち合うみたいな。で、これを家にしてやってみるか。やってなかったもんな。いいえ。へえ。あなたは違うと思ってた。あれ？ん？あ？全部なくなってる。このビデオの世界のものが現実に反映されてる。ずっとこれは何？出ていけ。はい、出ていきます。こっちから願い下げだよ。落とし戸、白い世界じゃない。え？アマンダ、でもちょっと理解したぞ。ちょっとなんか理解したかもしんねえぞ、これ。これでアマンダを拒絶することによって現実の世界のままに入れるみたいな感じなのかな。で、アマンダを受け入れると取り込まれてるみたいなさ、そういう風な感じにも見えない。で、残すはニャンコだな。ニャンコのところで助けないをやってみるか。やばい、面白い。みんなこれさ、どういう謎解きの順なのって思って見てるから分かんないかもしんないけど、自分なりに整理してみてくれ。そして、まだ私も僕もこういうことやってみたいと思ったら、もう自分でやってみてくれ。その方がいいわ。もう俺も頭パンク仕掛けてきてるからよ。心からの感謝、こちらこそです。ありがとうございます。で？あ、全部エンディングが揃ってる。そうっぽいな。一応これが平和なエンドだったのかな。そういう感じなのかな。で、取り込まれました。襲われました。なんか、よくわかんないやつ。Really? Okay. I'm out there. Somewhere. うん。あ、でもこれがエンディングか。そっか。これはこれ以上どうしようもねえんだもんな。見つけたじゃねえの。で、ぶっ壊して、で、天気が良くなって、おしまい。こう、そうだよな。これが一応一番のハッピーエンドにはなってんのか。これじゃなくて、にゃんこの方行きたかったんだけどな。これが多分アマンダの世界を壊して全てを平和に戻すっていう、犠牲者、子供たち、行方不明の子供たちも出さないっていう、解決としては一番の平和な解決方法にはなったってことなんだろうね。結構乱暴だし、アマンダのことを考えるとちょっとかわいそうではあるけど、ウーリー全然出てこない。ここら辺じゃないか。来た。これでニャンコのところまで来たんだよな。困ってるみたいで。で、さっき助けるでハイにしたけど、ここで EA にしてみるか。助けた方がいい？ここを EA にしよう。時間があんまりないわ。いいえ。強制的にハイになるんかい。ちょっと、あ、じゃあこれはそういうことなんだ。もう強制ルートなんだね。あ、そういうことなんだね。で、ビデオがもう中に詰まっちゃって、で、ここ、これ一番よくわかんないってゲーム変わってんだって、なんか俺の予想だと取り込まれたんじゃないかなっていうオチ。だからこれも全部エンディング回収してるんだね。はい。というわけで皆さんいかがでしたでしょうか。ちょっと謎解きがすげえ面白かったね。で、ストーリーだよな。細けえストーリーの部分が。ちょっとさ、お前らも考察してみてくれや。で、こういう話なんじゃねえのかっていうのを、それを見て、あ、俺もこういう話だったんだっていう風になりたいわ。以上、アマンダ・ジ・アドベンチャーでしたね。面白かったです。僕の親友ウーリーはどこに行ってしまったのでしょう。ね、最終回の前で降板してたんで、多分あいつタバコ吸ったと思います。
はい、ここやってなかったんで、ウーリー助けたんだけど、今回ちょっとアマンダ助けてみよっかな。もう動画終わったと思う感じで閉めたんだけど、あって思い出して、ちょっとアマンダ助けてみるわ。手術終わらせられるように患者を落ち着かせよう。あれ、ウーリー結局、ウーリー結局殴られた。ウーリー、ウーリー、ウーリー。いや、ただウーリーが暴力振るわれるオチ。